こんにちは、深夜です。このチャンネルはもともと深夜チャンネルというオンラインサイトがありまして、そこに載せてる動画の予告を、載せたチャンネルなんですけど、それはそれでやっていくんですけど、せっかくこういったチャンネルがあるので、いろんな人が見れるような動画を載せていきたいなと思いまして、今これを撮ってます。でも最初は僕の紹介的な動画にしたくて、先日インスタグラムのストーリーの方で初歩的な質問を募集したので、その中から特に初歩的なものや、多かった質問など答えていきたいと思います。ドラムを始めたきっかけは何ですか？知らない人もいるかもしれないんですけど、僕は、バンドをやってて、ドラムという楽器をやってます。バンドはディル・アン・グレーというバンドで、97年に結成して、99年にメジャーデビューしまして、現在に至ります。でそれとは別に、2007年にピアノボーカルのモアさんと僕の、2人でセラフというユニットを組みまして、それも活動しています。セラフの方は YouTube があるので概要欄の方に貼っとくんでチェックしてみてください。でドラムを始めたきっかけは、中学1年生の時にすごいバンドが流行ってて、バンドを組みたいなと思ってたんですけど、楽器は何でもよくて、ただバンドが組みたいと思ってたところに、ドラムで友達から、バンドをやってみないかと誘われまして、バンドやりたかった僕は、ドラムでも何でも、やるよということで、ドラムを始めました。それが、中1の10月ぐらいの時で、その3ヶ月後ぐらいのお年玉で、安い通信販売のドラムセットを買いまして、で、家の地下がなんか防音の使ってないちょっとスペースがありまして、そこにドラムを置いてこうバンドの練習をしてました。出身地はどこですか？出身は大阪府の枚方市というところです。で、生まれた病院は大阪府枚方市だったんですけど、住んでた場所はその隣の京都府八幡市というとこで、枚方市で生まれたんですけど、僕が退院したら、京都府八幡市にずっと住んでて、5歳ぐらいの時にまた家が引っ越して枚方市に移り住み、そこから3回ぐらい引っ越したんですけど、ずっと枚方市 で18歳まで枚方市にいまして、でそこから東京に出てきました。なのでバリバリの大阪人です。で関西弁は油断したらすぐポロッと出ちゃうので、なるべく油断しないように喋ってます。趣味は何ですか？一番の趣味はやっぱり謎解きですかね。すごい謎が解けるっていうわけではないんですけど、謎の答えが分かった瞬間のこの爽快感っていうのは、もう謎解きでしか味わえなくて、それが好きでよく行ってます。ハマったのがだいたい3年ぐらい前で、スクラップさんがミステリーサーカスという建物を、新宿に建てまして、そこからハマっていった感じですかね。今はだいたい月に10公演ぐらいは行ってると思います。僕の周りにもすごい謎解きやってる人はたくさんいるんですけど、僕ぐらい情熱を持ってやってる人はちょっと知り合いの中にはいないんで、そういう人に出会わないかなと思いながら日々過ごしてます。謎解きが好きすぎて、僕が週1回謎に答えるという動画もこのチャンネルでやっていこうと思いますんで、
まあ、もうそれは撮ってます。なので公開を楽しみにしていてください。好きなボードゲームは何ですか？まあ、さっき謎解きが趣味って言ったんですけど、まあ、ボードゲームも同じくらい好きで、自宅に300以上のボードゲームを持ってて、まあ定期的に、やってます。一番好きなゲームはこのゴキブリサラダというゲームです。これは、トマト、カリフラワー、パプリカ、レタスという、まあ、4種類の野菜があって、まあ、それを出した野菜を言っていくゲームなんですけど、まあ、そう聞くと簡単なんですけど、まあちょっとしたルールがありまして、難しくなってます。で、僕は、それに別のルールを加えて、このメトロノームで、クリックを鳴らしてテンポよく出していくっていうのをやってて、それが、非常に難しいです。おすすめです。まあ、ボードゲームは、まあ、他にもすごい面白いのがたくさんあるんで、まあ、このチャンネルでもやっていこうかなとは思ってます。好きな食べ物は何ですか？好きなのは、まあ、ネギが好きで、まあ、ネギといってもネギ料理とかじゃなくて、まあ、本当にネギです。で、あとはキノコ、中でもエノキで、あとはカニとか、まあ、海鮮類ですかね。だからお寿司とかもすごい好きです。あとは、納豆とか山芋みたいなネバネバ系とは言っても、オクラは好きではありません。あとはアボカドとかレタスとか、あ、マヨネーズが好きですね。マヨネーズは結構好きです。ただうちにはありません。あと麻婆豆腐とかも好きかも。嫌いな食べ物は何ですか？嫌いな食べ物はよく聞かれるんで、もう僕は常にメモに書いてまとめてます。まず大根、大根は大根おろしとたくあんと貝割れ大根は食べれます。それ以外の大根がダメです。あと玉ねぎ、玉ねぎは生なら大好きなんですけど、こう炒めたりすると一気にダメになります。あとは人参、ごぼう、ピーマン、ナス、パクチー、インゲン、三つ葉、セロリ、かぼちゃ、昆布、パプリカ、ゴーヤ、山菜、タケノコ、大葉、柚子、生クリームです。あとメロンとかスイカとか柿とか、そういうのも嫌いです。好きな飲み物は何ですか？好きな飲み物は、まあほぼ毎日飲んでるのがアイスカフェラテです。で、あとはロイヤルミルクティーとかコーラとか、そういったやつです。お茶とか水は一切飲みません。あとあったかいのも基本的に猫舌なんで飲みません。好きなキャラクターは何ですか？これは殿堂入りしているのがいまして、もうチェブラーシカです。チェブラーシカはもともとちょっと気になってた時に、初めてこう生きてるチェブラーシカに遭遇して、その動きのあまりの可愛さに一気に心をつかまれました。で、そっからはもうすごいチェブラーシカとは仲良くなって、で一緒にイベントやったり、コラボグッズを出したり、とてもいい関係でいられています。他に好きなキャラは、おにぎりチワワとか猫のブーちゃんとかですかね。あとお化けの9太郎はちっちゃい頃から大好きです。好きな洋服のブランドは何ですか？いや、特に好きなのとかなくて、まあ、近年は全然もう服とかあんまり興味なくて、まあ、買うときは全然こう縁もゆかりもないブランドの服を買うよりは、なんか知り合いとか
後輩がやってるブランドの服を買うようにしてます。だから、まあ、デザインで買うというよりは人で買ってる感じです。スキンケアはどうしてますか？これがですね、僕はもう本当何もしてなくて、洗顔もなんかアマゾンとかで売ってる無添加石鹸という4つで1000円もしないような石鹸で洗顔して、まあ、あとはそのまんまです。化粧水とか乳液とかそういうのもつけてません。無添加石鹸のみです。まあ、僕はたまたまそれで全然大丈夫なんですけど、まあ、人によって合う合わないはあると思うんで、まあ自分に合ったやり方をやってください。体型維持はどうしてますか？いや、これもまた何もしてなくて、好きなものを好きな時間に好きなだけ食べてます。で、量もなんかあんま食べないでしょうとかよく言われるんですけど、結構人並みかそれ以上には食べます。まあ、とは言っても20年前と比べると10キロぐらい増えてるんで、まあ、また20年経ったら10キロぐらいさらに太ってるんじゃないですかね。なぜヤモちゃんと呼ばれてるんですか？まあ、これは、ディル・アングレーの前のバンドの時に、まあ、もともと僕名前が新谷なんで、突然新右衛門というあだ名がついたんですね。まあ、新右衛門というのは、まあ、一休さんに出てくる新右衛門さんっていう人がいるんですけど、まあ、そっから来たんだと思うんですけど、まあ、でずっと新右衛門と呼ばれてて、新右衛門が突然、まあ、大君か誰かが新右衛門って言い出して、で新右衛門から突然ヤモンっていう風に変わって、ヤモンがヤモリに変わって、ヤモリがヤモちゃんという風になりました。まあ、なんか噂では僕の名字が山本とか、すぐ何々ヤモンとか言うからヤモちゃんになったっていう噂もあるんですけど、そういうのは全部ガセネタです。好きな色は何ですか？まあ黒ですかね、一番好きなのは。であと白も好きで、まあ、白に金っていう組み合わせが結構好きです。まあ、あと、まあ、ベージュっぽい色とか、まあ、この携帯ケースみたいななんかこんな色とかも好きだし、まあ、こういうクッションの色とかも好きだし、あとはなんかティファニーブルーみたいなああいう色も好きだし、口では言えないような色も好きです。好きな香りは何ですか？このロッソノービレっていう香りがすごい好き で、これトイレに置いてて、これ寝室に置いてて、このワインのデキャンタみたいなやつをリビングに置いてて、この詰め替えのやつもワインボトルみたいで可愛くて、まあ、好きすぎてこんな風に家中に置いてるので、こういったでっかい詰め替えのやつも持ってます。使ってるメイク道具を教えてください。メイクボックス持ってきました。まあ、とは言ってもそんなこだわりなくて、これ下地プリマベスタ、ファンデーションは、まあ、これちょっと前まで使ってたシャネルのやつなんですけど、最近変えて、このレブロンとメイベリンのやつこう混ぜて使ってます。でアイシャドウはなんかこれゲランのやつ、シェーディングとハイライト、このマックのやつ使ってたんですけど、これも最近変えて、シェーディングはこのアートクラスっていうやつ、ハイライトで、このマックのスキンフィニッシュみたいなやつ、まあ、買ったんですけど、ちょっとまだメイクする機会があんまなくて1回しか使ってないんで、まだちょっとよくわかんないです。パウダーはなんかこれサナエクセルクリアルーセントパウダー、
あとは、まあ、すごい薄いメイクとかするときにクッションファンデでこのエッセンシャルスキンヌーダークッション、コンシーラー、このイプサのやつ、そんな特にこだわりないんですけど、眉毛のマスカラ、これもほんとキャンメイクのすごい安いやつで、アイラインがこれがなんと、これ普段もうバリバリ愛用してるんですけど、なんとキャンドゥで100円のやつです。これもういろんなアイライナー使ったんですけど、このキャンドゥのが一番ベタって塗れるんで、もうすごい塗りやすいです。このブラシはすごいこだわってて、これはなくしたらいつも同じの買ってます。そのぐらいですかね。このシュウ上村のメイクボックス、20数年使ってて、なんかまだ全然売れてない頃に、こう売れてる先輩バンドがこのシュウ上村のメイクボックスみんな持ってて、なんか一種のステータスみたいになってたんですけど、まあ、そんな時になんとファンの方からプレゼントでいただいて、もうすごい嬉しくて、まあ、初心忘るべからずでずっと、まあ、結構ボコボコになってるんですけど、未だに使ってます。髪の毛のケアやセットについて教えてください。髪の毛は別に普通に月1ぐらいで美容院で色を染めてもらって、シャンプーとかトリートメントは特に何のこだわりもなく、なんかありものを使ってます。で、髪洗った後はもう、まあ、急いでる時はドライヤーかけるんですけど、普段はもう自然乾燥で、まあ、髪の毛の水分がなくなったら、まあ、このアイロンで、まあ、このアイロン、こうストレートとこのカールとどっちもつけれるアイロンなんですけど、まあ、一回全部ストレートに伸ばしてからこのカールでこうやって、こうやって、こうやってやって、この流れを作って、まあ、反対側もこう左手でこうやって、まあさっきの逆でこんな風に全部やっていって完成です。はい、とまあこんな感じで質問に答えていったんですけど、まあ、他にもいっぱい質問来てたんで、まあ、深夜チャンネルのオンラインサイトの方で、まあ、いろいろ他の質問も答えようかなと思ってます。まあ、この深夜チャンネルは他にもブログやら動画やら、僕と一緒にやるクイズ大会やら、いろんなコンテンツが盛りだくさんなので、気になった方は会員登録してください。概要欄にリンクは貼っときます。それではまた、さよなら。